3人のずっこけ3人組のずっこけ3人組になっちゃってんだ。うん、いやなってないけど。たまたまシングスだよね。うん、確かにね。そうですね。でも3ファンキーズっていうのもあるけどね。だいたい300は回るんですよ。あ、回数、うん、少なくね。いや、もう300回ればもう同じですよ。本当に。だって世界中にその300回見てる人たちがいるってことだもんね。そのうちの10回ぐらい俺だったりする気がする。繰り返しね。なんかあれでも延べで乗るのかな。やっぱそうか、回せば2回見りゃ2回になるのか。なるでしょ。なるよね、やっぱね。そりゃそうだ。なんなかったね、僕ら。時間で短い時間で何回再生しても増えなかった気がする。ああ、それはそうかもしんない。うん、だから全部はあれかもしれないけど、何分以上は見ないととかいうのはあるんじゃない。うん、300少ないね。だんだん知名度上がってきたから、みんな知名度上がってきた。本当に。じゃあそのうちあの商店街とかで声かけられる感じ。うん、見てるわよとか言って。でも我々がさ、そこにさ、世間にさバレちゃういけないんじゃないの、隠密組としてはさ。あ、まあね。まあそうね。あくまで裏の仕事じゃん、我々。うん、映画はまあたまたまね、仮の姿でやってるけど。うんうん、それちょっとどうかなと思ってるけど。いや、だけどでもまあ、あの素顔を晒してるわけじゃないでしょ。まあそうだね。うん、変装してるでしょ。そうそうそう、ルパンと一緒やんね。今ルパンが来たか。うん、ルパンもあの顔は変装の顔だったもんね。っていうオチになってるよ、ルパンパート5か。あのあれが、あの顔は、みんなが知ってるあのルパンの顔は変装の顔。でもさ、うん、大体違うよね、みんなルパンの顔ね。いや、まあそれキャラデザインの話。それも違うけど、でもイメージあるじゃない、ルパン。まあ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 、まあ、うん、なんかあのルパンのパート5かなんかの最終回でそれを明かしたよ。パート5、パート5、今パート6までやったの。ドラマ、ドラマっていうか、いや普通にアニメシリーズで。ああ、そうなんだ。うん、全然見てない、あのパート4ぐらいから。30年ぶりにやったのがパート4。子供は見てた。で、パート5もやって、6までこの間やったよ。いや、見てない。あ、本当。でも6でついにあの次元の小林清志も引退した。だからルパンみんなファミリーはもうみんな声変わった。うん、まあよくやってたと思うけどね。でもね、4、5、6ってクオリティ高いんだよ。面白いよ。だって6なんて脚本がもう推理小説家がバンバン入ってきて、港かなえとかシナリオ書いてんだよ。パート6のルパン。イヤミス。ん？イヤミスの女王。あ、そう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 。あれ、あの押井守も書いてたよ。脚本で。マジで？本当に。だからパート6の気合いの入れ方、まあまあ、押井守は考えられないですよね。すごいの。普通にそのシナリオライターというよりは普通に推理小説家の人とかがルパン書いてくれたから、ちょっと見応えはあった。思い入れがあるというか、ルパンの脚本書きたいって思うのかな。思うでしょ。俺だって一回プロット考えてとか言って考えたことありますよ。ルパンを映画化するって話が、企画があって、それであのコンペとかいろいろあるじゃないですか。林家。ん？林家。林家コンペ。そうそうそう。林家があるじゃん。それでなんかたくさん玉があった方がいいから、何本かちょっとプロット考えてくれっていう仕事したことある。うん。1本いくらみたいな感じで。すっげえ面白いのいっぱい書いたんだけど、結局採用してくれないんだろうなと思いつつ。で、どうなったんだろうなと思ってたら、しばらくしてあの小栗旬のルパンが映画になったから。あー、あったね。うん、あれの何年か前だったよ。実写ルパンかなんかでプロットを考えるっていう、そのあまり食えてないライターの人たちがみんなそのプロットか。で、あのその時同時にやったのがあのソニック・ザ・ヘッジホークで、ソニックも 今映画になったからやっとかと思った。で、俺もソニックのプロットもその時書いて、ゲームもやったことないのもうね、あれも、もうネットでウィキとかでソニックってどういうやつだと思って全部調べて話考えるみたいな。だから書きたいの書きたいんですよ。うん、だってルパンの話書きたくないですか。考えたくないです。いや、ね、思ったんだけど、うん、真面目な話していいですか。どうぞ。ボケじゃなくて、ミツバチと遠雷とうとう読み終わったよ。あ、虫歯とミツバチと遠雷の話。せっちゃんに渡したの。はいはいはい、っちゃった。大丈夫ですよ。それは大丈夫です。そこは問題ない。よく
僕はあれ書けるなと思ったよ。あの小説を、お話が、話を、本田陸、あの音楽に詳しくない、ああそれはね、詳しかったとしても相当、ま、コアな話じゃないよね。音楽に詳しい、その道に詳しかったとしても多分俺ここまで書けないなと思って、うん、やっぱりね、なんつうのかな、さっきの想像力が本当にすごい人しか書けない気がする、うん、あ、小説家とかは全部そうなんじゃないですか。ただ音楽に詳しいだけじゃないっていうかね、自分が書こうとしたら、うん、書いたとしたら、あの本今ほら渡して2冊でしょ、うん、一冊のなんか最初のなんか半分くらいで話終わっちゃう気がする。ああ、膨らますことができないんですね。そうだ、細かい描写とかそういうこと書けないので。その辺の技術はだってあれじゃないですか、やってるうちに学ぶ。そうなのかな、技術、技術的なもの、うん、じゃないですか。同じように例えばまずは何だかさんっていうその思いを書きました、次に出演者の意見を書きましたっていうその話の順番があるんだけど、その通り書いたとしても自分で書くとすごく薄っぺらくなるなと思って、うん、そう思いながら読んでて、うん、いい言葉を使う運動の前に、はいはいはい、話を作れないなと思って、うん、でもよく言われるのは短い話書ける人は長い話も大丈夫。そうだ、うん、それをちょっと膨らましていけばいいだけなんですよ。要するにちゃんと起承転結が書けないともう無理なんですよね、うん、そこが一番大事だから、それがしっかりしてれば、あとは肉付けしていくだけですもんね。それは多分慣れとかだと思います、ね、うん。とにかく面白かったでしょう。面白かった、うん、あれはもうおすすめ、間違いないなっていう感じでおすすめした、うん、小説。まあでもセンスはね、わかるな。同じ設定とか渡されて、これでもうプロット渡されて話をちょっと小説風にしてって言われた時に、面白く書ける人とそうでない人がすごい違い出るんじゃないですか、うん、なんか島田総司のほら先生術殺人事件を森博氏が読んで、謎解きとかトリックとかは全部分かったって言ってたじゃない、うん、分かったけど、あんなに島田総司みたいに面白く書ける自信はなかった、うん、アソートとかね、うん、使ってね、そのやっぱ盛り上げ方がうまいんだよね、そのね、ストーリーテリング的なものが、うん、アイデア自体は自分も思いつくっていうか、先生術と絡ませて、うん、そうあれはすごい。そうだから、その辺はちょっとやっぱセンスですよね、それは思うな。ただ単にトリックを思いついただけじゃなくて、うん、ってことだよね、やっぱりね、うん、すごいと、何を符合させて、あっと思わせるかって。そうなんですよ。だからこの間も演出大事よねみたいな話してたけど、やっぱそこが演出ってやつじゃないですかね。今度は右ルートで行こう。右ルート。あ、なるほど。これで左ルート。あんま変わんないんだけどね。うん、まあ、絶対脚本っていうかシナリオが一番大事なのは間違いないんですけどね。話がつまんなかったらそもそも演出も何もあったことじゃないから、それが一番大事なのは間違いないけど、だけどその話をちゃんと面白く取れるかどうかっていうのも重要なんですよね。下手くやるとあんまり盛り上がらなかったねってなっちゃうじゃないですか、うん、いくらいい芝居とかしててもなんか、そこをアップで撮った方が良かったのにみたいなのが絶対あるじゃないですか、うん、あれあんな分厚い本2冊だけど、タイムスケールはすごい短いですよね。俺もちょっとだいぶ忘れちゃったけど、すごい短い期間の話なの。あ、そうなんだ。だけど、まあ、過去の振り返りとかもあるからその辺は長いんだけど、うん、時間的にはものすごい短い時間の話で、左ルート方面です。それ買うと特捜隊だよね。どこ言うけど、どこ左の建物。あ、似てるな。こっから思ってんだけど、そうなんですか。でもちゃんとあそこ長沢浄水場行ったじゃないですか。左ルート方面です。また出てこなかったっけ、あの V3 で、なんかシーンで。あ、出たかもしれない。これやっぱよく使えますよね。科学特捜隊の基地ってでもちょっとあの下の方が、下の方がちょっとなんかね、すり鉢じゃないけど、そういう感じですよね。あれ見るたびになんかちょっと思い出す。トヨタの警備隊がいそうな気がして、たぶん。
が右流とか5キロ以上道なりです。山ルート海ルートみたいな感じですか。あんま変わんない、あんま変わんないですか。第二透明だと随分様変わりする感じかな。第二透明はあれ山ばっかり、山ばっかりですね。面白くない夜とかも本当もうなんかこれはどこの世界にトワイライトゾーンみたいな感じみたいな感じ、なんか本当怖い。 あの建物面白いな。なんすかあれ。あ、なんかあれ飛んでる、パラグライダー。あ、本当だ飛んでるね、うん、建物も面白いけどなんか飛んでるな。なんかのどかだ ね優雅というか、うん、ああいうのも若いうちにやっときゃよかったな。俺もこれ一回やりたいんだよねやっぱり。え、でもささすがに年取ってくるとさ、もうなんかちょっとなんか背負うものが多すぎて、ね、ついていけない。体力的にっていうか体のあちこちが痛くなるんじゃないの、あんなことやったら。はい、若い頃に一回やりました。あ、やったんですか。パラ、あれをやったんですか。パラぐらいで、パラやったんですか。パラは一回やりたい。パラグライダーの、パラグライダーと普通のハンググライダーと、ああどっちが死亡率高いかっていうとパラの方が高いんだって。あ、そうなんですね。なんかいろいろ引っかかっちゃうのかな。あの一個一個小さい袋がその中にあるのね。ああ、でその袋に空気を入れるから浮力になるんだけど、お畳む時にその失敗をするとその空気が入らなくて、うん、飛んだ後にそれが空気が絞んで落ちるんだって。じゃなんか装備がちゃんとなってないとダメだ。体験とかだったり、そう体験で俺行った。うん。スカイダイビングは？スカイダイビングやったことないです。スカイダイビングちょっと怖いな。でも若い頃だったらな、やれた気がする。もう結局ほらタンデムでしょ。タンデム、ね。あ、まあもうそうだと思いますよ。いきなりボーンってないと思いますよ。まあ降りなさい。うん。キアヌ・リーブスみたいな、ハートブルーみたいな展開はないと思う。なんか。5秒ぐらいで俺もパラシュート開くよ。バンってあんまり早く開きすぎてもやばいんじゃない。やばいかな多分。でもさ、パラグライダーと、うん、なんだっけ、あのバンジージャンプだったら俺パラグライダー選ぶ。あ、俺も全然パラグライダー選ぶ。パラとバンジーか。バンジーなんて別にやろ。俺バンジーさ、あの落ちるのはいいんだけど、うん、なんか戻った時になんかぐるっとこう首に紐が万が一を絡んでさ、そういう事故ってあるの。いや、わかんない。ないんじゃない。今まで聞いたことはないけど、聞いたことないけど、まあ、物理的にありそうじゃない。そう、ありえそうじゃない。ありえそう。それしたらもうちょっとなんかこうそうならないように対策立ててやるんじゃないの。いや、まあ、それよりもなんか前ってのは紐が切れたっていう方が、まあ、そっちの方がありそう。うん、それはありそう。実際のありそうじゃないですか。そうそうそう、うん、外国とか、うん、いい加減のやつは、うん、あとこの間の事故とかでもなんかハーネスみたいなのがちゃんと引っかかってなかったっていうか、ちゃんとついてなくて落ちたっていうのがあったのね。怖え。あったあった、ほんとその事故あった。死んじゃうじゃん。いや、死んだよその人。そういうのあるからな。だからスカイダイビングとかいい気がするな。面白そうだね。あ、スカイダイビングとバンジー、バンジーってこと、うん、比較するとね。20代だったら多分何でも大丈夫、全然余裕。もう俺もあんまり関係ないでやることになったら、スタントマン感覚でやれる、うん、こういうスタントだと思ってやるから、ね、多分全然多分やれる。あと俺をタイガーどっか行った時にボートに引っ張られてやるなんかハングパラグライダーみたいなのもやった。ああ、はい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 、あれなんていうんですか、パラセーリングみたいなやつかな。パラセーリングなのかな。あれそれこそルパンがやるような感じでシューってやってやるやつ、上に上がるやつ、引っ張られながら、なんかジェットスキーみたいなやつで引っ張られるやつ。ジェットスキーじゃない、ああいうのに引っ張られてるやつじゃなくて、ボートに引っ張られてる。どうやって引っ張られてる。ボートに引っ張られてるんだっけ。引っ張られてるのか分かんない。みんな違うことを想像して、ボートに引っ張られて空中に浮かんで。あ、でも見たことあるよ。それ難しくないですかそれ。あれでも面白そうだな。タンドムだったあれいいんじゃないですか。面白い。あれはあれ難しいでしょ。難しいかな。たこ揚げの原理だよね。なんか、ね、三浦春馬くんやってたわ、そういえば。テレビで挑戦してたような気がする。運動神経いいからやれそうだけどね。なんかすげえ、いや、何回かでできてたよ。
あ、そうなんだ。すげえって言われてた。確かインストラクターかなんか。あれでも局長もやったんですよね。そうだ。タンデムだったかな、その。なるほど。一人じゃできない。別にいくつになってもやるってさ、やるけどな。本当ですか。あんまりその辺の年齢の差とかも気にしない。でもさっきそれこそコミンチのあの塀の上に立ってて、昔はこんなの平気だったんだけど今なんか怖いみたいなこと言ってた。ビビるわ。同じやん、それと。でもそれはさ、なんか違うと思う。やる意味のないことで、あそこは飛び降りることって。飛び降りるというよりここに立ってるだけでどうなって言ってましたよね。そうそうそう、1メーター50ぐらいしかないってそんな高くないよ。ほら、コラセーリングスカイダイビングも一度の経験だったら考えてもやってもいいかな。まあね、経験としてね、まあ、人生観変わるからそこまではいかないか。海外ビルとかやっても何かあっても多分生き残れるんじゃないかなみたいな昔は思ってたけど、強運の持ち主みたいな。トビーが飛行機、ああヘリかな、ヘリ死んだったじゃない、うん、やっぱ人死ぬんだなと思った。瞬間にやっぱ俺が思ってたのは映画の世界なんだなって改めて思ったっていう、ちょっとおバカな話だったんです。マジで今更だから思うないような話があって、なんかゾフィーみたいに命もう一個持ってきたみたいな。そうだったらいいんだけど、そういう感じで俺は多分死なないだろう、そうとかは思わない。そこまでやったらいいんだけど。吉永さゆりやってたよね確かね、つい最近スカイダイビングやってた。スカイダイビングやってたんだ。あの年齢からやるってすごいな。いや見てないけど、なんか確かそれがなんか予告かなんか出てて、もう余命があと何日みたいな、なんかそういう映画で、映画の中で、いやでも多分本当やったんじゃないかな。いやいや、その余命がっていうのは映画の中だよ。あ、映画の中で。本人はもう亡くなるから最後にみたいな、何でも好きなことやろうとかやってんのかと思って。そういうそんな感じの映画で。映画、ああ、うん、そっかそっか、映画の設定と一緒にして。まあ確かにもうだって余命何日か知らないけど死にますよって言われたらもうやっ。見るかみたいな気にはなるかも。なるよね。待って、もしそれで事故で死んでも、もうどっちみちあとちょっとで死ぬしみたいな感じにはなるじゃん。だから肝は座るよね。座ると、うん、でもね、なんか人ってなんか2種類いるって聞いたな。あなたあと半年ですよって言ったらもう愕然としてもう何もできない。あ、はいはいはい。と今みたいな人と別れるっていう、うん、もう半年で燃え尽きてやるみたいな。そう、それでその後者の方は意外と少ないって今こうやって話してても愕然となる人が多いってことですか。結局そっちの人間って弱いもんだっていう、そういう話は聞いたことはある。でも愕然となっても、ずっと愕然となったまま半年間が過ぎるわけじゃないんじゃないですか。一応なんか折り合いつき始めて時間はかかるかもしれないけどね、じゃないかな。いや、そうは思うんだけど、それでなんかやりたいことを やろうなんかやろうって思い立つまでの時間はちょっと個人差あるかも。生きるって志村たかしの、志村たかしコントラの歌のやつね。うん、そうだよね。あれ公園作りたいんだっけ。あれもなんか、あ、そうだ、そんなんだっけ。そんなんだよね。なんか公園作ろうとするんだよね志村たかし。公園作りたいんだよ。なんか公園のブランコ乗ってる、あ、乗ってる、うん、そうで、コントラの歌うのね。古墳じゃなくて公園なの。公園ここなんですか。俺やってたい。なんかを作りたいんじゃなかったっけ。もう見たのもだいぶ前だからな。だいぶ前、うん、でもなんか恋をしてさ、あ、若い、そうそう、若い、うん、女の人と、うん、まあね、でもああいう映画ってさ20代で見てはあんまり響かないよね。まあまあまあ厳しいよね。今から厳しい今ぐらいから見る、うん、今ぐらいから見るともしかしたら号泣するかもしれない。号泣するわ。涙止まらない。分かる、何が起きるか分かんないじゃん、うん、今分かるってなっちゃうかもしれない。それはそうだな。俺タクシードライバーとかでも思ったかな。10代の時に見た時にこれがどうして傑作なのかと。ああ、それは多い、うん、そういうのは多い。なんだこれって思ってたの。サプライズだね。
でもそれ良さそう。素敵なサプライズ。もうタイトルから良さそう。素敵な金縛りじゃなくてね。金縛りの方じゃなくて。あ、それは面白かったな。ただのサプライズでもなくて。ただのサプライズっていう映画。映画もあるの？サプライズっていう映画があって、うん、それはもう、バカ映画なんだけど、大体、大体もう、C 級とか D 級とか、でもね、Z 級ぐらいの。B 級のちょっと上に入るぐらいだよ。B 級の上、うん、じゃあちょっと人によっては、あの A 級と見てくれるってことですか？多分見ないと僕が全部話すと、はあ、なんかね、女の子が主人公、結構年がいった大学生なんだけど、で、その、声中の教授と一緒に、その教授の家族のパーティーに行くのね、うん、そしたらその兄弟がみんな集まってくる、彼女連れて、うん、でも実は財産目当てでみんなを殺して自分のものにしようみたいな、そういう企みがあって、でもそれを分からないようになんか襲撃者が外からやってきたみたいな話にしちゃうわけね、うん、で外から矢を撃ってきて誰かが死ぬとか、まずお兄さんが死ぬとか、うん、そういう話で、うん、でそのさっき言った主人公がこれおかしい、私は絶対戦うんだっつって、そいつらを皆殺しにして、うん、っていうただのバカな全然それは一応雇われ殺し屋みたいなことですか？あ、雇われも一応取ってて、で自分たちも誰かを殺そうとするんだよね、うん、そのプロフェッショナルみたいな人も帰り討ちに会ってんの？帰り討ちに会うっていう、お前どんだけ強いのよっていう、そのお姉ちゃんが出てくるっていうじゃなくて、素敵なサプライズっていう前話したんだけど、中世の貴族の末裔のお城を持ってる家の、お母さんと息子と羊もいるんだけど、で息子は結婚してなくて、お母さんがとうとう死んじゃうのね、うん、だからもう息子は生きる希望をなくすわけで、うん、ベルギーってなんか組織があるみたいな、そんな話になってて、うん、例えば、ね、こうやってて事故で自分がパーンと死ぬんだけど、実は自分がもともとそこに依頼してて、うん、私をいつか殺してくれと、お金は払うからと、うん、でももう自分には分かんないようにしてくれよって言って、うん、でその突然事故で死ぬ、そういう殺し屋がいて、うん、そういうとこに自分を殺してくれって依頼すると、うん、そういう話から始まってる、はいはい、でもちょっと面白い恋仲みたいな、やっぱり殺すのやめてくれって途中で言いたくなるんでしょ。あ、でもそういう映画あるんだよね。あるある、いくらでも、ね、そういうわけでもないけどあるよ。俺が思い出したのは坂本九のやつだな。九ちゃんのでっかい夢っていう映画あるんですよ。なんか医者に診断されて誤診なんだけど、ガンって言われてもう助からないって言われて、で絶望してもう痛い思いして死にたくないから殺し屋雇って俺を殺してくれって頼んで、そしたらそれが途中で誤診って分かるんで、うん、殺されたくないから大変なことになるやつ。面白い。これで映画だから、キュウちゃん。面白いね。もうだって、転覆トリオとかも出てるし、最高だね、もう、笑いに走ってるやつや、うん。また殺し屋もすげえ、脱線、全然、下手れな殺し屋で、もうどうしようもないよ。素敵なサプライズも、ちょっとコメディーは入ってるよ、もちろん。まあ、大体入るよね、そういう。ビル・マーレとかもそれに近いよりいっぱいあるね。やってたじゃない、知らなすぎた男だっけ。知らなすぎた男あったね、うん、あれビル・マーレのやつですよね。そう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 、なんか勘違いされるんですよね、殺し屋と勘違いされるんだっけ。違うの、やっぱそうだな、すごいすごい殺し屋だと思われて依頼されるんじゃなかったっけな。言われて俺見たんだよね、うん、たまたま。すごい面白かった記憶は、うん、たまたまその電話ボックスに入って電話に出て、それでなんか勘違いされて依頼されてて、で全然話が噛み合ってないんだけど、はたから聞くとなんかそれが成立しちゃってるんだよ。アンジャッシュの出たみたいな。そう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 、なのでなんか
全然知らないの、ほんと知らなすぎた男なんだよ。知らないんだけど、なぜか行く先々で、そう、もうあの、すげえミラクルが起き続けるの。あれめっちゃ面白いんだけど。面白かった。そう。忘れちゃったけど。そういうパターン、あの、そしたら知りすぎていた男の、そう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 。そう、ヒッチコックの、そうそう。そう、ヒッチコックのそれを、なんかこう、元にして、逆に知らなかった方がいいんじゃねえって。何にも知らないで全てを解決していくってやつ。うん。ちょっと動いた隙に銃弾がバーンっていくやつよ。なんか、そういう。で、向こう。アニメとかでもありそうだよね。子供の向けのアニメとかでもね。そうそうそう。で、向こうの方はビビるわけよ。なんで分かったんだろうって。うん。俺が外したことねえのにみたいな。超驚くみたいな。でもなんかたまたま本当なんか拾おうとしただけとかだよね。全部。うん。そういうノリで、あの終始それで最後までいくやつ。あれもおもろいです。それ最高ですよね。古典ちゃ古典。古典ちゃ古典。でもでもビル・マーレーが面白いからね。ビル・マーレーなんだ。ビル・マーレー、そうそうそう。やっぱね。あいつ面白いよ。ビジュアル的に結構得してるというか。うん。だからなんかあのロスト・イン・トランスレーションみたいなんで、なんかすごい性格俳優っていうか、めちゃくちゃいい俳優みたいになっちゃったのが、なんか俺違和感感じて。あれ東京のやつだっけ？東京舞台の。撮ったやつ。うん。俺あれ現場行ったもんな。ビル・マーレー見れるんじゃない？うん。ビル・マーレー見れるかもって思って。ちょっと緊張したな。なんか新宿はなんかの、そうそうそう、うん、なんかセンチュリーハイアとかなんかでロケしてて、うん、すげえ。ビル・マーレのいるフロアまでは行ったんだよね。それはすごいね。うん、あのコッポラの娘さんだっけが監督してんだよ。ソフィア・コッポラ監督してんだよ。そうだそうだ、そうそうそう。俺の中ではもうサボテンブラザーズとかのイメージになってくんじゃん、ビル・マーレとかって。だからもう面白い人ってしか思ってないんで、ね、ゴーストバスターズとか、そう、面白い人、何こんな真面目な映画出ちゃってとかって思ってんだけど、そうなんだよ。あれなんだっけな、何度も同じひっくり返すやつなんだっけ、恋はデジャブ、あれも面白くないですか、繰り返すやつ、繰り返すやつ、何度も繰り返すやつ、あれもいい、目覚ましで起きてまたラジオがかかって、そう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 、あれもいいよね。どうやっても元に戻るんだよね。あれは面白い。でもう誰がどうなるかも全部わかってるから、うん、全部救いながら、はいはいみたいな感じだね。はい、あんたはこっちみたいな。はい、ここでねみたいな。もうこなれちゃっててすごいんだよね。うん、あれ面白いんだよな。さっきのね、ハートブルーをね、もう一回見たくてね。まとめてキアヌ・リーブスの、まあ、古いからかな。パトリック・スウェイジと、そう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 、あれね、テンポ良くてすごい面白かった、面白かったです。俺もすごい面白かった。あのキャサリン・ビグローって女の人ですよ、監督が。だから個人的には女性が理想とする男性像をなんか演出しちゃってんのかなって気はして。だってパトリック・スウェイジもかっこいいじゃないですか。かっこいい。あれ悪い方もかっこいいんですよ。悪い方もかっこいい。で当然あのキアヌ・リーブスもかっこいいじゃないですか。あの潜入捜査してる男、そうそうそう、2人ともちょっとかっこいい男の熱いドラマでしょ。だから、まあ、女性が監督したのかってちょっと納得した。で X ミッションっていうのが、ね、リメイクなんですよ。知ってます？ X ミッション、ね、話知ってる、多分どっかで撮ってるけど見てない、うん、あれリメイクです。あのストーリー全く一緒です、うん、で一応見たけど、もうやっぱね、ハートブルーの方がいいんですよ。絶対ハートブルーの、うん、やってることは X ミッションの方がグレードは上がってるんですよ。そのなんかあの X スポーツって言われてるやつじゃないですかね。でそれの本当のプロみたいな人たちがいっぱい出てるんですよ。で本当にすごいことをなんかスタントなしでやってくれてるんですけど、主人公の人も結構それなりにすごい人じゃなかったっけ。だからキアヌ・リーブスなんかがやってたレベルよりもすごいことやるんだけど、なんかねテンション上がらないです。つまんないの、なんか魅力的じゃないんだ男が。役者がやっぱりね、キアヌ・リーブスとパトリック・スウェイジっていうか、よかった、よかったですね。そうなんですよ、うん、キアヌは正統派でかっこいいイケメンで、そうパトリック・スウェイジはパッと見てイケメンかとは思うけど、でもかっこいいんだよね。そう、なんかいいんですよ、かっこいい、うん、で生き方に惹かれてくんだよね。そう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 、キアヌ・リーブスがね。そう、もう X ミッションも全く同じなんですけど、どっちの俳優さんもなんかいまいち、うん、まあ、実際それができる人っぽいんだけどね、X スポーツがなんかいまいちなんだよ。
まりね、うん、リメイクだとあんまり成功するあれが。キアヌ・リーブスあの頃かっこよかったのからな、もうスピードの後にやってるようなやつだったから。今ね、なんか変な映画出てたな、ビルとビルと何だかの世界旅行みたいな。ビルとデッドの地獄旅行とかでしょ。そんなやつ、うん、懐かしいなあれ、懐かしいっすね。なんだろうと思って、逆に、うん、スピードとかの前じゃない。なんかバカ映画ですもんね。バカ映画だよ、うん、ビルとテッドは懐かしいっすね。それあれはそこそこあのキアヌ・リーブス自体が有名になったから、彼が出てる作品として、うん、彼こういうのもやってたんだねと。うん、まあでもやっぱスピードが大きいよね。スピードだね、やっぱあれだね、あれがいいんです。スピードの前だよね、ハートブルってね。ハートブル前でしたっけ。あ、前かもね。ハートブルが先か、うん、そうかもしれない。あとあのヴァンパイアだったかな、吸血鬼の映画にキアヌ・リーブスが出てた。なんだっけ、インタビュー・ウィズ・ヴァンパイアじゃないの、あれトム・クルーズだもんな。なんだっけな、ディアボロス、ディアボロライダーかなんかが出るヴァンパイア映画って。ディアボロスもあったね。アルパチーノでやってたやつ、悪魔のやつか。あんま面白くないってなかったっけ。普通にドラキュラっていうのもあったけど、ドラキュラだっけ。ドラキュラだったかな、コッポラ。ドラキュラだったか、コッポラかもしれない、監督が。それか、あ、吸血鬼。うん、あ、吸血鬼、うん、コッポラあの時なんかよくわかんないけど、その後フランケンシュタインとかもやって、デニーロがやって、メロナライダー確か、うん、姫様感みたいな感じで吸血鬼に、そうそうそう、吸われて、でその彼氏が確かキアヌでしたっけ。ミノガライダーもな、もうシザーハンズのあの辺からちょっと人気ですげえ出てたから、結構この頃可愛かったんだけど、見に行ってましたよ、ミノガライダーの主演は。ミノガライダー目的で、ね、うんうん、おーすごいね。結構主演映画も多かったよあの頃。もうまだ終わった、うん、そうだね。シーザーハンズが良かったけどね、やっぱり、うん、まあね、俺あんま好きじゃないけどね。あ、そうなの。あんま俺 あれ誰だっけ監督、あの人な、ティム・バートン。あ、ティム・バートンあんま好きじゃないんだよね。面白いの撮るけどね、うん、チャーリーとかね、癖ありすぎるか。あ、うん、ちょっと癖ある。まあちょっと変わってるなと思うけど。変わってるよ、やっぱ違うよね、うん、やっぱ色あるよね、あの人なりの。なんかこう微妙なファンタジーと、そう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 、うん、なんか家とかもさ、なんか面白かったよ、確かに出てくる家がリアルなものはやらない人だよね。おとぎ話っぽいというか、うん、でもシザーハンズはすごいやっぱりいいんだけど、まあコンセプトというか、なんかそのテーマはすごいけど、うん、やっぱり、うん、まあね、ちょっといろいろ哀愁とかもあるし、うん、本当にね、悲しい。なるほどね、一応勝ったみたいですね。右方向、東名方面です。なんか、どうなんだっけ、なんだっけ、あ、奥さん、奥さん、うん、バイセクシャルの人だよね。そうなんですか、じゃあ分かんない。女優さん、女優さん、あ、公言してたの、バイセクシャル。右方向です。マジでこれまたウィル・スミスとかに殴られるパターンじゃないですか。大丈夫ですか。なんかその手のやつはもうなんか怖いな。5キロ以上道なりです。これは新東名でいいの、いいんじゃないですか。あ、みたいですよ。新東名の方が道良さそうな感じがする。なんかあれ今右って言ってた。いや、わかんない。でもいいんじゃない。なんかこの前もこっち来てる。あ、そうだっけ。この前も沼津だったんだっけ。いや、この前はね、三島、違うな、三島、沼津でしたっけ。沼津の先まで行った。沼津の先まで行った。黒はんぺん。そうそう、黒はんぺん食べに。そんな、なんかもうあれだけだったな。味も別になんか普通、普通だったね、確かにね。はんぺん、うん、まあ、ある程度予想はしてたんだけどね。予想はして、うん、一回食えればいい的な感じだったんだけどね。やっぱ黒ってそういうの強いよね。なんかさ、どういうこと。なんかそう、黒ってつくだけでさ、黒、
の卵とかさ、ちょっと美味しそうな感じがする。美味しそうなの。あとインパクトあるね。インパクトあるじゃん、うん、タイガーマスク、ブラックタイガーとかさ。あ、そういうこと。あの黒なんとかってつくとさ、何でもこうちょっと悪いイメージしかないけどな。悪いイメージなんだけどどっちかっていうとちょっと悪の花というか、うん、なんかこう何だかにさ、黒って言われればさ、ちょっとドキッとするよね。5キロ以上になりす、するだろうね。知らない、知らない。それそれなんですよ。黒ウーロン茶の CM で。ああ、そうなんだ。言ってれました、黒なんかがこもってて黒って、うん、なんかなと思う。本人分かって言ってんのかなみたいな。大きいね。言ってくださいって、うん、KURO って書いてあるんで、これそのまま言ってくださいっつって、うんうん、そうそう、黒ウーロン茶とかなんかちょっとこうインパクトあるじゃん。やっぱり黒はつくとさ、インパクトあるけど、ネガティブなイメージも強いけどな。でもほら、クレジットカードだってブラックカードって言ったら、あ、そうそうそう、それは確かにね、グレードいいもんな。だからブラックはね、あのネガティブでもあり、ポジティブでもあり、なんかちょっと強さもあるし、高いな、なんていうの、苦労でね、メイスラが。そうだけど、でも 悪じゃん悪い方になっちゃう。悪だけど悪じゃないって、悪じゃない、まあね、そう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 、うん、カイダーの魅力そこだよね、うん、そうですよ、確かに。なんかバットマンもなんかそういう感じするじゃん、ちょっと苦労、ね、うん、ダークな感じだね、うん、ダークヒーロー。バットマンが絶対にジョーカーに勝てないっていうのが、俺は未だにね、やっぱちょっと悔しいんだけどさ。あ、そうなんですか、うん、勝てない、勝てない。なんでですか。悪の方が強いから。おお、あー、ダークナイト、ダークナイトの話か。でも結局なんかいろいろやって戦ってもなんか悪の方がまたってはびこってこない。うん、まあまあ ね、消えることはないですよね、あの世界。ダークナイトだけじゃなくて、うん、最初の方のバットマンってさ、なんか毎回違ってたじゃん、シュワちゃんがやったりとかさ、敵を。ああ、確かに。それも無理だったもんね。面白かったね。誰が演じるかっていうのが話題で。内容は置いといて、うんうんうん、なんかフリーザみたいなやつとかさ、うん、氷のやつとかさ、なんかいろいろ。やってた、やってた。シュワちゃんはミスターフリーズか。あ、それ結構話題にはなったよ。あれとかね、うん。だってもうポスターとかもバットマンよりでかいもん。シワちゃんのドーンっていう、ハマキ加えてるシワちゃんの、なんかあの時のバットマンって誰だっけ、ジョージ・クルーニーとかかな。ジョージ・クルーニーだったかな。うん、最初の1作目2作目がマイケル・キートンで、マイケル・キートン、その後ね、あのバル・キルマンもやりましたよね。そう、バル・キルマンやったんだっけ。バル・キルマンもバットマンやって、いや全然面白い。その後がジョージ・クルーニーかな。へえ、誰か抜けてるかな。もう一人ぐらいやってるっけ。覚えてんの。その後あいつやってたよ、あいつなんだっけな。あなた名前出てこないんだけど、誰がやったっけな。あいつの前に西島秀俊ですか日本人が来るバットマン、バットマンリターンズで、バットマンフォーエバーでしたっけ。それでフォーエバーバットマンとロビンっていうのもあったでしょ。ああ、ロビンもいたね、うん、クリス・オードネルがロビンやって、あれ猫みたいにいたっけ。キャットウーマン。あ、キャットウーマンか、うん、キャットウーマンはね、もうバットマンリターンズで出てきてる。ああ、そうかそうか。あのミシェル・ファイファーやって。ああ、ミシェル・ファイファー俺好きだな。その時ハルベリーがやったやつはもうピンですね、スピンオフでキャットウーマン。ああ、なるほどなるほど。で、バットマンはその時はまだね、マイケル・キートン、あのミシェル・ファイファーの時。バットマンリターンズはあのペンギンがダニーグル、うん、ダニー、あ、ダニーデビーとか、ダニーデビーとかペンギンやって、で、キャットウーマンも出てってやつだった。一旦区切りが。3作目のタイトル、え、バトンフォーエバーでいいんだっけな。なんかトミー・リー・ジョーンズがトゥーフェイスっていうのやったんですよ。で、ジム・キャリーがリードラー。で、あー、あったあったあった。うん、で、ユマ・サーマンがポイズン・アイビーっていう、その、豪華三大悪じゃないかな、はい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 、それがあってあったね。その後が多分あれなんだから、ミスターフリーズの逆襲っつって、シュガちゃんが、そっちか、そっちの方が後か、うん、後だと思う。あれがだからもしかしたらバットマンロビンっていうタイトルかもしれないな。一応ね、バットガールだっけ、アリシアス・シルバーストーンっていうお姉ちゃんが、あ、はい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 、あの
ロビンだけじゃなくて味方でバッドガールとやってて、今ストーストースあの姉ちゃんだから、あの姉ちゃんちょっとアイドル系な、あったね、うん、なんか別の映画でブレイクしたから、そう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 、それでバットマンのヒロインもやって、あなんかガールだっけ、なんだかな、なんか別のね、なんか何かの映画って3部作ぐらい出てたんで、うーん、それで一回バットマンって区切り入れられてね、それがしばらく経ってからがまたそのクリストファー・ノーランがやったバットマンで復活してんのよ、そっちがハードすぎてもうなんかあれだよね、クリスチャン・ベールとかが全部やってたけど、クリスチャン・ベールね、そうそうそう、クリスチャン・ベールの前もいたよね、クリスチャン・ベールの前、それこそだからそれがジョージ・クルーニーとかじゃないですか、あったよね、ダークナイトの前がだから一作目のバットマンビギンズでしょ、バットマンビギンズ、ああそうそう、ビギンズ、ビギンズ、ダークナイトで最後のなんだっけ、なんだっけあれね、最後のベイルっていう敵が出るやつ、その3部作、はい、その3部作がおよそ2キロ先左方向、なんつうの、一つの一つのくぐりじゃない、出口です、3部作と3部作、そうそうそう、それで終わって、ペイチェックって何に出てた、役者覚えてない、何ペイチェック、ペイチェックはベン・アフレック、ベン・アフレックをやってた、ベン・アフレックがやってるのはそのさらに後の今のバットマン、うん、ジャスティスリーグのバットマン、スーパーマン対バットマンとかのバットマンがベン・アフレック、うん、大したことないですね、大したことない、うん、なんかまあいいんだけど、あの人すごい評判悪くしたじゃない、あのセクハラのプロデューサーの、およそ1キロ先左方向、なんとかって長泉、ベンアフレックの当時付き合ってた彼女とかにも手出しちゃってる、あのなんかハリウッドのプロデューサーがセクハラで訴えられて、あっという間にミートゥー運動みたいなの広がっちゃって、で被害に遭った人たちも私も私もってみんなやり始めたじゃん、その時にベンアフレックがその彼女になんかもうそれは仕方ない諦めろみたいなことを言っちゃったらしいのよ、うん、それですげえ元々として株を下げたときに、ああなったね、うん、一回消えたもんね、お前はバットマンなんかやる資格ねえぐらいな、どこがヒーローじゃねえじゃんみたいな、でちょうどそのブラッド・ピットが、左方向明日か広域公園方面です、付き合ってた人誰だもう分かんなくなってきたな、ブラッド・ピットの彼女にも同じことされたけど、ブラッド・ピットはぶん殴りに行ったんじゃなかったっけ、その手を出そうとしたから、あのドラマンでしたやつでしょ、料金所です、有名なんだっけ、ハウスやねえやなんだっけ、5キロ以上道なりです、プロデューサーの話、あじゃあ女の子女優かね、もうみんなあんだついたりひっついたりの、あの離れたりがすげえから分かんないけど、その時に付き合ってた彼女に手を出そうとして、ブラッド・ピットは怒って俺の女に二度と手出すなっつって、あ違う怒ったエピソードがあるのよ、でベン・アフレック、片やベン・アフレックがもうそれは仕方で諦めろみたいなこと言ったらしいのよ、そうなるとやっぱり格が違うじゃないですか、もうはーってなって、もうみんなだからアンジェリーナ・ジョリーに暴力とか振るってたんじゃないなんかそのそれで離婚になったんじゃなくてそうだっけ、全然もう誰からかまわずぶん殴りに行くのかじゃあだからその頃だったからなんとバットマン覚えてるんですよ、ベン・アフレックバットマン、バットマンやらせないなと思って、まあそういう騒動の中で前も言ったけど、ブリジット・バルドーがなんでこんなことで騒いでんのっていう一言が俺には衝撃的で、大変面白かったもう当たり前じゃんみたいな感じ、ね、まああるあるでって、あんたもそれでね得するんでしょみたいなことを犯人に言いたいんだよ、うん、なるほどね、世の中はその正論だけで言っちゃいかんっていうことだと思うので、ね、それを言うと叩かれるからね、言えないんだけどさ、ベジャーになると言えるんだよね、って言えますね、うん、あれベン・アフレックとさマット・デーモンが昔から友達でさ、ああそうそうそう、でベン・アフレックを作って、その弟もなんかあれだよね、助けてあげたんだよね、ベン・アフレックの弟、
に役を譲ってあげて。え、弟も俳優なんだ。はいはいはい。え、わかんねえな、誰だ、忘れちゃった、出てこない、もう絶対出てこない。なんとかアフレックなのだったかな、多分。マットデーモンの弟を救った話。マットデーモンがその役をそのベアアフレックの弟にあげたんだ。あげたんですよ。で、それがすごいなんかヒットした映画で、まあちょっとなんだろう。え、それ弟が出てんのにヒットしてんの？ヒットしてる。ヒットしてる映画だったら知ってそうだけどね。いや、多分知ってると思う、言えば。でも名前違うんだね、じゃあ。だってか、なんとかアフレックだったら、うんって思うもんね。アフレックだったかな。関係ないけど、茶畑だね、あれね。茶畑ですか。うん、いや、静岡っぽくなってきましたね。山下清志。ピョンピョンってこう立ってるあれ、風と、あと、共に去りぬ。蒸気を出す。あ、本当。ここは牧之原大地っていうことでいいですか、認定して。いいことでいい。いやー、すげえ。地理で習ったところじゃん。お茶を一番生産してるのは私が九州なんで。本当ですか、八女とかあの辺かな。実はあっちなの。うん、ママの生産。八女ちゃん。あ、そうなんですね。静岡じゃないんだ。静岡でも、まあ、京都でも、狭山でも、実は九州。うん。グッドウィルハンティングとか一応見たけどな。グッドウィルハンティング、まあ結構、まあまあ、あれからでも2人とも出てきたんでね、うん、あれでだって自分でシナリオ書いてんだよね。そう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 、うん、そうそう、それで出てきたね。それで出てきた、うん、賢い。いや、マトデモンすごい頭いいというか、大学、マトデモンの方が賢いんじゃない、ワンチャラ大学すげえ頭いいとこ行ってスタローもね、脚本自分で書いてって話ね。そうね、脚本書くからでやるやつだよね。そうそうそう、おもちゃ屋でやるやつ。シングルオールザウェイじゃなかったかな。あ、シングル、シングル、うん、シングルだから、シングルだから、うん、シングルオールザウェイってあったね。あった、ね、多分クリスマスからジングルじゃない、あれジングルか、ジングル、うん、そう、そうだと思う。そう、あの辺でちょっと面白いことも俺はできるぞと、うん、黙って宇宙打ってるだけじゃないんだみたいなのをアピールしたくて一生懸命やってたけど、やってた。誰ともだってなんか賞レースには絶対引っかからないんだよね。アクション俳優ってその辺かわいそう、うん、なんかノミネートとかにもされない。そう、ラジー賞にノミネートされる。ラジー賞はノミネートされるかもね、うん、本当だからそうなんだよね。アクション俳優はもうなんか本当はあれだね、うん、でももうシュワちゃんじゃなくてあのスタローはそこもう割り切った感あったよね。もう最後になってくる。そうでしょうね。俺はこれだ、うん、もういいやって、うん、
俺にオスカーはいらねえみたいな、オスカーっていう映画は撮ったけど面白い。でもロッキーでもうね結構撮ってるからロッキーを復活させてまたやるよ。知ってた、あれ。え、まだやんの。なんか新しく新撮するわけじゃないのよ。当時カットされてたシーンが結構いっぱいあるらしいの。ボクシングのシーンとかそれを全部蔵出ししてくる、こんな感じでつなげてもう一回公開するっていうことをやるらしいよ。3時間ぐらいの映画になるのかな。なんのかな。ドラマの分カットすればいいんじゃない戦うとこだけで、もうアポロのシーン全部カットするなんかね、だからまたそんなことやるんだと思ってちょっと驚いた。あれバックトゥーもやると思うよ。バックトゥーザフューチャーは続編みたいな感じで、なんか岡田斗司夫が YouTube 出してたの、中身は見てないんだけど。マイケル・ジェイ・ボックスじゃないよね。マイケル・ジェイ・ボックスじゃないでしょ。もう無理でしょ、無理でしょ。えって思って、うん、あの人だってほらなんだっけ、なんか病気だもんね。なったよね。そうっすよね。なんだろうね、あれね、パーキンソンみたいな感じで、ね、あ、それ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 だ。ダッキーマンっての本読んだもん。あれ本出したじゃん、その後に。ニューヨークはバラ色にとかすげえ面白かったな、あの頃ね。ブルース・ウィルスがもう役者できないって思ってた。ニューヨーク、あ、引退したっつってたね。ブルース・ウィルスもなんか、うん、失語症だったから。失語症だ。そうだそうそう。それも無理だね。そして我々、俺のなんかたまに言葉出ないっていうのが失語症だった。あ、俺もそうかもしれない。急に失語症だらけ。それただの物忘れじゃない。物忘れが進化していったら多分もう認知症、多分、ね、もう若年性アルツハイマーとかなっていくから。それは真面目に思ったけどさ、うちの母親認知症じゃないけど認知症になったらどうしようとか考えてるうちにさ、うん、俺がなるのかそのうちとかって思い始めたらちょっと怖くなっちゃってさ。怖くなるなるなる、うん、あ、でも俺はもうなるんじゃないかって自分でちょっと思ってるわ。いや俺もだよ。だって母親がなったし、ああいうのもやっぱ遺伝的なものじゃないですか、病気って。出てこないもん。うん、固有名詞も。でも50過ぎてスラスラ出る方がやばいけどね。まあね、古舘伊知郎ぐらいじゃないの。古舘もうあれゲイだよねスラスラ出ないでしょ別もうアナウンサーの習性じゃない見てるものを全部言語化するっていうあれはすごい。そういう訓練を若い頃からしてるじゃん。だからできるんだと思うけど。今のうち今こうやってさ、例えばトラック、アウディ、壁とか、車線とかっていうの本当に見たまま言ってる。もう見たものと喋ればいいってこと。ああ、アナウンサーの訓練はそうらしいですよ。ボケない。基本的に実況するわけだから。実況はできなくてもさ、目に入ったものを、うん、掲示板とか標識とかさ、80.9 キロとかで、子供が小さい頃それやってたけど。それで乗っかせか。でも子供はそうだよね、そういうのをやって。何とか言って。アーニャじゃないけどさ。あ、そうなんだ。アーニャ。アーニャ、スパイファミリー。アーニャは超能力者だから。父。1話、2話、2話ぐらいまでは俺見てるよ。なんか、めちゃめちゃ面白いよね。でもなんか、なるほどって思うような設定で来てるね。あ、これはまあ人気出るだろうなと。ああ、確かに思う。あの、学園のさ、やつが、学長じゃないんだけど、なんかアーニャのことを教えてる人がいるのよ。なんか、片眼鏡の。片眼鏡の。あれの、あれのとぼけ具合がすごい面白い。あ、本当に。じゃあ、この後出てくるのかな。なかなかヒットするよね。だけど、あれ、話はどこに持っていけばいいのかっていうのも、この先行き詰まるんじゃないかって気がするんだけど。なんか舞台がちょっとドイツみたいな感じで、西と東でこう、スパイをし合ってるみたいな。情報戦だもんね、うん、そっか。今の時代スパイってきついんだけどね、うん、どういうことどういうこと。いや現実でって思う。なんちゅうのかな、スパイが流行ってた時代じゃないからピンとこないじゃん。ああ、映画とかそういう。そうそう、007とかもだからなかなか難しいとは思ってたと思うけどね、うん、ああいうその冷戦時代に始まってるやつの、まあ、スパイものって基本的に、その頃は本当にいっぱいいたんじゃない、リアルで全然やってて、なんかこう説得力もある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 、レッドオクトーバーとかね。そう、それが終わっちゃうとなんかちょっとずれた感じがあるよね。ピンとこないっていうのかな。まあまあスパイファミリーはね、ネタですからね、もうなんかスパイの言葉が死語になって しまってるような感じがあるからな。奥さん殺し屋みたいなね。およそ2キロ先、左方向です。ヨルさん最近なんか夜さんコス
かもう知らない声優さんばっかだなみたいなのをちょっと思ったけど、なんかアーニャのやっぱね、アーニャの声優ってなんかいろいろやってる、なんかうまいんだよね、笑っちゃうんだよねあれ。だって普段はアーニャの喋り方してないでしょ絶対。多分そうだ、だからあれは分からないですよ多分。榊原なんだか、およそ1キロ先、そうなんだ、左方向です。プラで見れますよ。まもなく左方向です。声優さんたちってやっぱりオーディションとかもちゃんと受けてやるから、みんな上手いっすよね。本当声優さんがすごいなと思う。今すごい多いもんね、うん、競争率も激しいし、どの作品もオーディションは欠かせないでしょう。それは言わないと思います。今だってちゃんと口の動きがちゃんとアニメもしっかりちゃんとやるから、そんな関係ないことで口動かしたらまずいんですよ。口動いてないのに喋ってるになっちゃうから、千葉茂の伝説劇みたいな。昔はだから逆ですもんね、なんか吹き替えとかで日本語訳だと合わないんだよね、アメリカ人の喋ってるやつとかが。だからなんか口動いてるんで適当に埋めてくださいっていううちにそういう広川節ができるんですよね。なんか覚えてるじゃんと。でもちょっとっナレーションでもね面白かったもんね、癖あるっていうね。前教えてもらったさ、ローマの休日のお姉ちゃん、髪切るお姉ちゃん、お姉ちゃんじゃねえか、ゲイだ、そうゲイだっていう、うん、あれも、ね、アドリブだっていうのを聞いてさ、うん、そのゲイのそうなんですよ、日本語吹き替えも見たいんだけど、うん、なかなか出会わない。出会わないですね、もう今多分もう出会わないですよね。あ、確かに吹き替えだから面白いってなる、うん、そうだって普通の俳優さんで普通に演じてるだけなのに勝手に芸にされてやってるからね、うん、吹き替えでおねえ言葉で話されたら本当そういう人に見えてきちゃうから、まあ、めちゃだからある意味すごいですよね。すごいと思うよ、うん、そういうのは本当すごい。また見たいんだけどね、ないんだ。そう俺もバトルランナーとかね吹き替え版すげえ見たいんだけどね。テレビで再放送してるやつとかだと、それこそゴゴロウとかでやったりとかするじゃん。そういう時は吹き替えだから、そうだ、ね、当時のじゃないのかな、かもしんない。でも昔の吹き替えよりも昔だけど割と最近吹き替えたのかって言えばいいのかな、大昔の吹き替えじゃなくて、はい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 、昔の吹き替え新しくね撮り直してんすよね。だからビバリーヒルズコップも下條アトムじゃないと、そう下條アトムの俺は見たいな。もうあれがいいっすよ、絶対あれでしょ。でもなかなか出会えない、出会えないですね、うん。へそのゴミなんだったっけ。へそのゴミはトゥルーライズだよね。トゥルーライズのビル・パックストン、ビル・パックストンの中古屋のねそうあれ誰が喋ってたんだろうね、あれも面白かった。へそのゴミとかすげえ面白かった。あれは何、やっぱ翻訳されてるセリフなんだろうね、翻訳家が裂いてんじゃない。俺なんか大したことないとへそのゴミみたいなもんだって言うんですよ。あれさ、なんか巻き戻してさ、もうなんて言ってんのみたいな、へそのゴマとか言って、なんて言ってんのとか言って何回も見ない。あ、そうだっけ。音量上げてさ、へそのゴミみたいな。へそのゴマでもいいのかなあれ、どうなんだろうね。ゴミって何、うん、みたいな感じでゲラゲラ笑ってた思いがあんだけど、思い出して。あれも面白いよね。トゥルラズ自体が面白いからな。トゥルライズ面白いね、ほんとおもろい。なんかぶら下げられるんだっけ、あれはぶら下げられそう、そうだよね、ビル・パックスとかね、もう手離せば真っ逆さまみたいな状態でしょ。あと奥さんをナンパしてなんかあれで連れ回してたからでしょ、ね、そう車の中古屋かなんかで、あのシーンね、うん、そう面白い、うん、シラちゃんに怒りを買う、面白いよ。あれ女性がなんか潜入するやつだっけ。そうこう水でこう髪をこうなんか大人スパイっぽく見してみたいな、なんかジェイミー・リー・カーチスか、うん、なんか奥さん役で、奥さんはもともとスパイじゃなかった、そう普通の主婦で退屈してんだけどみたいな、そういうなんか冒険的なスリルを味わいたいって、でうちの旦那退屈でダメな旦那だしっつって、本当はすげえんだけど、そういうおかげしてるじゃん、うん、それであら面白いね、うん、なんかこうリアルに巻き込んじゃうってやつだよね。旦那もちょっと途中から分かってるんだけど、これはよくできてる、あれはよくできてる、うん、確かに面白い。でなんかテロリストの方の人もなんか変じゃなかった、
か中東系の人なんだけど、そういう感じの、うん、あの人がさカメラに向かって反抗声明見てビデオかあれやってる時に、ね、おかしかった、ね、あれ撮れてないのがバッテリー切れに撮れたっていうのが面白くてすげえ面白いの。もう超焦ってるの撮ってる方、もうバッテリーが切れててあんまり喋ってる方がボスで、うん、ボスは怖いから、うん、失敗したら絶対殺されるんだけど、そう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 、でなんか一生懸命反抗声明なのを、ね、熱く語ってんのよ。それなのになんかバッテリーがチカチカなんて焦るもう超焦るよ、もうやばいっつってあのシーン面白いですよね、あのシーンが一番面白い、あのシーンがまた笑える、あんな間抜けなテロリストさんちってもういないから、あれ面白い。だからやっぱジェームス・キャメロン冴えてますよね、うん、コメディうまいんだな、うまいな、うん、あそこジェームス・キャメロンか、ジェームス・キャメロンなんだよあれ、意外でしょ、ほんとね、ターミネーター2の後かな、あれ撮ったんじゃないかな、それから今度タイタニックだもんね、 T2 はねすごかったけど、うん、タイタニックとか来て、タイタニックとかもね、いやキャメロンすわ、バターはちょっといい、調子に乗りすぎたかな、あれはちょっと調子、うん、ある意味タイタニックもだからビル・パクストン出てるもんね、気に入ってる役者かもね、タイタニック、タイタニックの最初に現代の方でその沈没してるタイタニックを、あ、おばあちゃんと、うん、そうそうそう、あのなんかこう水中カメラでガーって行ってこうなんか、あ、そういたんだ、そう、あのチーフじゃない、あのクルーみたいな、そんな感じよ、気に入ってる俳優さんなんじゃない、あ、そうかもね、うん、キャメロン組だ、キャメロン組だね、うん、キャメロンディアスは組じゃないかな、キャメロンディアスのね、マスクのキャメロンディアスはもう語り草、ね、あれは最高、あれはいいね、あれはすごい、うん、あれだけだけどね、あれだけなんだよ、不思議だよね、不思議、あれ全然もう垢抜けちゃうとダメなんだよね、あのちょっと垢抜けてない感がいいんだよね、すごい、ああそういうことか、うん、何が良かったかね、ジュエさん、あ、いやいや、キャメロン・ディアスの良かったやつ、あ、まあタイタニックはね、俺はオセに散々見てくれ見てくれって言われて、もう、ね、俺は宣伝してるとか言ってタイタニックをなんだろう、みんなに見てもらうための啓蒙活動してたよね、そう、啓蒙活動してるとか言って、うん、なんか見てくれっつって、うん、で見たら面白くてもう2回か3回見ちゃった、いやでもあれはやっぱり今でも後編後半みたいな、よくテレビでやるときも長すぎるから前編後編みたいに分けてやるけど、後編だけはもうやっぱ何回も見たくなるな、あー、あのもう沈んじゃう頃、そうそう、もう沈み始めてみんなが慌てもう逃げ始めてるようなところかな、うん、水入ってきたぞっつってな、あれすごいね、うーん、あれはやっぱりな、いやすげえっす、スペクタクル感がいいって言ってるわけね、うん、いやなんつーの、それぞれの人生観というか、ああいう極限状況になってくると、まあ、本当の本性って出てくるじゃないですか、それを結構 すごい見せてくるんですよ、あれって、あの音楽隊でしょ、音楽隊とかもそうだし、うん、キャプテンとかもそうだし、あと自分だけ逃げるやつとかね、老夫婦、老夫婦とかも、あ、そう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 、なんか普通にベッドでも二人で寝てなかった、ああ、なんでさ、なんでさ、うん、もうね、もういいみたいな、ね、もういいよねっつって、うん、なんかそういうなんか引き際というか最後のああいう瞬間をどうみんな出すかっていうのがやっぱ、それにやっぱビリゼンみたいなやつもいるじゃん、ビリゼンみたいな、もう銃で撃ちまくって、これは俺の娘だと、俺がいないとダメなんだとか言っちゃって、一緒に乗ろうとするやつとかもいいんじゃないですか、痛い痛い痛い、だからそういうのをなんか見るのがなんかあるかもしれない、あれがいろいろ考えさせられる、タワリングインフェルノの時もそうなんですよ、タワリングね、そうそうそう、やっぱパニック映画ってそういうあれがあるよね、そうなのよ、あの時のリチャード・チェンバレンだっけ、あの人も先に俺がこっちに渡りてみたいなこと言って、まさかそこに落ちていく、落ちていくいいじゃん、うん、順番もう無視して、 それこそ本当にしかもあいつのせいで火事になってる、そうでしたかね、設計図でちょろまかしたから、あ、そうか、そう、ああいうビリー・ゼンとかリチャード・チェンバレンみたいなやつって必要なんだよね、絶対必要、うん、実際いると思うし、いるのよ、うん、絶対いますよね、ああいう人ね、よく考えたら蜘蛛の糸だってそうだよね、蜘蛛の糸の話だって、カンタタ、ああ、カンタタね、地獄に蜘蛛の糸も垂れてきてさ、うん、そういう友人の持って、ああ、カンタタ、うん、みんながダーッと、ああ、群がるやつね、はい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 、来るな来るなっつってね、うん、そう、一人がゆっく
羅生門だってなんかそうちょっとなんか、ね、感じたような、そうでもないか。まあ芥川はやっぱね、うん、こうもうやばいね、やばい、うん、すごいすごい。まあ救命ボートに乗りたいみたいなのと同じですよね。だからね、タイタニックのね、もう今は行けないっつって、なんか俺キャシーベイツがらしくなく善人な話じゃないですかね。あの早く戻ろうって、あそこで溺れてんのあなたの旦那なのよみたいなこと言ってたじゃん。あれ好印象、うん、戻れ戻れって言ってるけど、もうそれこそ銃で脅したじゃない、ここは行かないって。キャシーベイツをそうだったっけ、うん、銃で脅したっていうか、もう撃ち殺して重い海に捨てるぞみたいな勢いで、それでも黙ってもう迎えに行かなかったっていうか、どっちの気持ちもわからんでもないよね。確かに行ったら多分もう群がって多分沈みますよね、うん、全員助からん可能性がある。いや、なんか究極の選択になってるね。そうなんですよ、そうなんですよ、そういうのとかがあるのが、まあドラマチックといえばドラマチックで、リアルっちゃリアルで、なんかダークナイトのさ、ジョーカーがさあるじゃん、船のやつ、船のやつとか、あれもすごい好き、そういうちょっとなんかそんな感じ、うん、あのシーン大好き、うん、どっちを選ぶみたいな、ね、善と悪、人間は悪なのか善なのかっていうのを試すやつでしょ、否定する、善を否定するみたいな、うん、そうお前、うん、なんか両方とも信じたら助かるんだよね、うん、そうどっちかが疑惑を疑念を抱いたりとかしたらもうどっちもダメみたいなあるでしょ、で片方はもう刑が確定しているような悪いやつがしか乗ってないのね、そっち側の船だもんね。でもう一つはちょっと金持ちのちょっとブルラジ的なやつだもんね、あいつらが死んだって構わねえだろみたいなこと言ってて、ブルジョワ側がやっぱり、うん、でも結果的にはその悪いやつらの中にものすごいやついたじゃん、いた、うん、あれがすごかったよね。あれがすごい、もうどう見てもラスボスみたいなやつが、あ、そうですよね、なるほどね、なんかあれでしょ、信じたんだよね、そうだから、あれはある意味なんか人間は善だって言ってるようなもんじゃない、ロッキー戦に出てきた敵みたいな、深い深いですよ、あれは意外だったんですよ、あれは深い、絶対あのラスボスがなんかあれかと思ったけど、めちゃくちゃいいやつで信じたんだよ、めちゃめちゃいいやつ、うん、ちょっとヒスパニック系の顔してたっけ、あのラスボスって違ったっけ、俺ね、なんかロッキー3のね、敵のイメージが、あー、ミスター D かちょっと似てる、ちょっと太っ、ね、ガタ良かったもん、すげえガタ良くて、なんか入れ墨入ってるような感じの、うん、タトゥーみたいな、そうだな、コングだもん、そういかにも悪そうな人だったのに、誰、何、うん、なんだっけあれ、どうすれば、何か押すんだっけ、何かを、何かを押せば、どっちかが爆発するとかじゃなかった、なんか究極の選択みたいな感じで、うん、押せば爆発みたいなやつで、押すか押さないか悩んでるやつで、そのラスボスみたいなやつそれ止めたもんね、うん、あれがすごかった、あれは多分見てる人みんな裏切られたんじゃないかな、あやらしいんだよね、またジョーカーがね、うん、ヒースレジャー最高だからね、なんかさ、ナースの格好して出てきて、ナースの格好 ね、で後ろでビルっていうか病院がドーンって大爆発してるし、すごくね、あれすごいよ、あそのあったっけ、うん、あれ行っちゃってるよ、俺やっぱあのなんか路上さ走るなんか箱乗りみたいな感じでさ、あ、うん、やってたあれとかもちょっとすごかった、行っちゃってるよね、行っちゃってる感が、うん、役者だったね、もっといろいろできるだろうにねえ、うん、まだ可能性が、うん、でもやっぱ役とかやってたでしょ、いやもう絶対一緒はね、心臓鬼みたいな感じだったもんね、うん、あれね、まあそういうトランス状態とかになるからああいう芝居ができるのかもしれないね、うん、ちょっと普通な精神じゃないんじゃないかってちょっと思うよね、演技しててもね、この前のやつも良かったよね、この前のジョーカーやったやつ、ああ、よかったよかったよかった、名前出てこない、あれだ、ホアキン・フェニックス、あ、ホアキン・フェニックス、リバー・フェニックスの弟だ、あ、そういい俳優になったね、いい俳優になった、うん、グラディエーターの時のさ、あの悪いやつ覚えてる、全然覚えてねえよ、ラッセル・クロウ騙したやつ、いや覚えてない、なんか奥
さんとか子供とかが死んじゃうんじゃなかったっけ、でラッセル・クロウ絶望するやつじゃなかった、グラディエーターってね、あの時のその悪いやつ、ホアキン・フェニックスね、あの中世のやつでしょ、そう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 、俺2、3回見てんだけど全然内容入ってこないんだよね、あ、マジ見てないな、あ、見てないですか、いいっすよ、面白いよね、うん、やっぱりね、リドリー・スコットだからリドリーあれもいいっすね、あれもいい、メル・ギブソンもなんかそういうのなんかあった気がして、メル・ギブソンもあったかもしれない、なんか、ね、メル・ギブソンが出てるやつ、出てるやつで、ブレイブハートかな、あーブレイブハート、ブレイブハートはいいよね、ソフィー・マルソン、すごいブレイブハートいいっすよ、あソフィー・マルソンじゃなかったっけ、ソフィー・マルソンだったっけ、忘れちゃった出てなかったかな、もうヒロインとか忘れちゃったけど、ブレイブハートテンション上がりますよ、うん、あれ、これはいいです、そういうのじゃなかったかね、でもなんかあれ不思議